どうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。今回もデッキ紹介やっていきたいと思います。さあ今回は今回の主役ご紹介していきましょう。早速、出会って2秒で4000になれるモンスター、守護竜アンドレイクさんです。アンドレザジャイアントさん、これね結構強くて、通常召喚できなくてカードの効果でしか特殊召喚できないよっていう、まあ効果を持ってるんですね。まあ例えばレベル4なんで強化蘇生とか、一族の結集とか、あと忍者で長変化して出すとか、まあそういった方法で出していくと一応出せるよっていう、モンスターなんですけども、このカードが手札かデッキからの特殊召喚に成功したら、元々の攻撃力守備力を倍にできます。つまり今4000になるっていう、出会って2秒で即合体、違うわ、出会って2秒で即4000となるわけですね。で、このカードが墓地か除外されているゾーンから特殊召喚に成功すると、相手のモンスターを破壊できるよっていう、この効果を使っていきたい。これをまあ有効活用していきたいっていうデッキになります。でギミックとしては墓地に落として、強化蘇生、まあ一部の結集でもいいんだけどね、とか、忍法超変化でデッキから出す、こいつと相手のモンスターをお前と俺で超融合ってやつね、これで超融合してこれで出すと。だから、こっちでモンスター破壊、こっちとかであれだわ、なんだっけ、4000になるっていう効果。結集も結構相性が良くて、結集最初入れてたんですけど、まあ、なんだかんだやっぱバック除去ないとちょっときついなってなって、この環境でコズミック採用のぶち込みました。本当はね展開にガンブルするとこんな結集とかにして、こうそうするとなんかこのこことここの相性が良くなって結構いろいろ出ることがあったりするんだけどね。まあその辺をちょっと追い、やりながら調整みんなしていただければなと思います。でネオスフュージョンで、落とせるモンスターは、まあ、こいつ以外にもやっぱりたくさんいるんで、強いモンスターは、これとこれを脳死で入れました。まあ、これはやっぱあった方がいいよね。あった方がやっぱイージーウィンができるから、あった方がいいかなっていう感じはする。であとはまあ、グロッパルも落として、進行召喚もできるんで、この辺の8とか6とか5とか強化補正とかうまく使えば割と相性よくね、ブルーなくても出せるんでね、まあ、こういったカードをまあうまいこと活用しながら、守護竜アンドレイクの急に出てきて4000っていう打点で殴っていくっていう、そういう、効果使っていきたいなと思っております。早速ね、守護竜アンドレイクさんの実力をお見舞いしていきましょう。デュエルスタンバイ。さあお相手の方、海馬社長ですね、よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。デュエル、俺結構最近嬉しくて、ちょっと展開だけする、あれだね、これは簡単だ。何が嬉しいかっていうと、いただきに立つものっていうスキル、これ結構嬉しくて、あれなんですよ、本当にね、リンクス土初期の頃にめちゃくちゃ使ってたデッキがあって、そうドラゴンデッキでスタンピングクラッシュなんか、してくっていう、スタンピングドラゴンっていうデッキがあって、なんかすごい好きで、あれめっちゃ使ってたんですよ俺。さあコズミックサイクロンをチェックしていく。あれありそうやな、ありそうやな、ちょっと怖いが、ちょっとやばいが、まあいいだろう。結構そのドラゴンデッキが少し好きで使ってたんで思い入れがあって、このいただきに立つものっていうね、もう分かんないかな、もしかしたら僕の動画をね初期から見てくださってる方だったら意外と分かるかもしんないね、から分かるかもしんないんだけど、いやこのシムーン、これ長変化打つしかねえんだよな。まだいいわ、コズミックサイクロンは。シムーンでサーチされるところはもう飛ばしていこう、飛ばそう、これは飛ばそう、オッケー、了をかいした、了をかいした、長変化打とうか、長変化打ってサスケシムーン選択して、あれコズじゃないんかな、やべえ、なんか砂時計間違えたかで、急に出てきて、出会って即4000来た、出会って即4000モンスター来た、やった、強いぜ、山でちょっと打点が上がってるぜ、4200だぜ、強え強え。こうね、アンドレイクのね偉いところはね、次のターンの終了時まで打点上がってるんでね、
開始のターンでもね4000維持できるんですよ。これ結構強いんですよね。さあ、あとはまあこのここの、ゲイル、ゲイル、ゲイルは、ゲイルは、ちょ、一回コズミックすっか。コズミック一回すっか。コズミック一回しよう。で、旋風かな。旋風だ。旋風除外して、旋風除外してなんかでいいや、どうでもいいよ、モンスターしか持ってくる。あ、山だったかな、今。山だったかもしんねえな。1500だと、なんかいたっけ。やべ、またこれ BF のこれエアプ来た。BF エアプ。今の1500以下って何がいる、やばいやつ。ゲイルからゲイルか、なるほど。あ、ゲイルからゲイル、なるほど。ゲイルからゲイル、ちょっとめんどくさい。レベル4マジでやめて。レベル4モンスターガチでやめて。ちょっと頼む。今召喚したでしょ、あいつ召喚した。だから特殊召喚できるとでもやばいのか。特殊召喚できるとやばい、特殊召喚できるとやばい。ちょっとマジで、ちょ本当にレベル4やめて、レベル4やめて。ゲイルの効果、まあそれは全然いい。 OK、 どっちにしても単体では今突破できん、ゲイルを。大丈夫、ゲイルは突破できない、今単体では。大丈夫、 OK。 頼む、レベル4やめて、レベル4モンスターやめて。1枚はゲイル確定してるから、あと1枚何かって話なんだよな。でもさ、普通さ、レベル4あったらもっと速出ししない？レベル4モンスターあったら、てかレベル4モンスターあったら普通レベル4から出すよね。ないんじゃね？せ、やった！ないわ！来た！あ、強い！あー、強い！めっちゃ強い、めちゃくちゃ強い。はい、あー、コズミックサイクロンゲー。結局遊戯王デュエルリンクスはコズミックサイクロンゲー。コズミックサイクロンが一番強い。コズミックサイクロン、みんな3枚入れよう。さあ、お相手の方は闇遊戯選手、よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。あー、なるほど、これはもう行くしかないかな、こいつを。ちょっともったいないな。これちょっとね、引いちゃいけないモンスターがいくつかいるんで、それは仕方ないですね。それを引くのはもう仕方ないで割り切っていくしかない。で、ここと、まあこれアンドレイクですね。アンドレイク墓地を食ってこうか。一応その強化蘇生って、まあ一応一妨害は構えれるけど、ちょっと若干不安。もうクリモゾンフォックスがないというのは少しだけちょっとあれやけど。ネオスもね、やっぱり、ね、2枚はね、ちょっとね、やっぱりきついね、2枚は。引くからすぐ。霊神の静電は OK。いいですか。よろしい。いいだろ。悪くないだろ。悪くないだろ。召喚魔術はいいだろ。悪くないだろ。いいだろ。でもこれ、あいつ、なんだっけ。コキュートスが一番めんどくせえかな。コキュートスは一番めんどくせえから耐久されるのがコキュートスで。ただ意外とこの3100打点って結構俺コキュートスを意識していて、実はこの要は宇宙の法則なんでしてるかっていうと、この3100になるから、そのコキュートス上が投げるの強いんだよね。で、ES ってさ、コズミック入ってないからこれ意外と除去できなくて、宇宙の法則をだ、結構その上からコキュー投げれるのが強いんだよね。で、破壊耐性もあるからこれプルガトリウムにやられねえし、っていうことで宇宙の法則にしているっていうのあるんで、まあ、その辺はちょっとうまいこと見していきたい。コンセントとかいうクソおもんないからやめろ。これ殴らせるわ一回。そうじゃないとちょっとバカ開かないから一回殴らせるわ。 OK、 1500もらったわ。 OK、 そこでここで強化蘇生吐くわ。で、こうして、で、アンドレイク蘇生して、で墓地から特殊召喚に成功するとこいつはフィールドのモンスター1体を破壊できる。さ、これは強い。この効果結構ね優秀なんですよね。さ、どっか行け猿、どっか行け猿が。消せろ俺の前から。消せろ、何考えてんだ。読んでんのか、守護竜アンドレイクの効果を。確かにな、こんなモンスター誰も使ってねえからな。こんなもんさ誰も使ってねえからな。よっとぜ。オッケー。ちょっとあの伏せカード2枚怖え。あの伏せカード2枚怖えけど行くしかねえ。忍者マスター半蔵召喚。忍者マスター半蔵の効果を発動。あそこは足落としちゃうな。あ、ちょっとつらいけどまあいいや。ちょっとつらいけどまあいい。で、長変化持ってきて。はい。で、攻撃表示に変更するまでにセットして攻撃表示変更。トルフェイズ。
あ、通る。シャオラシャ。アンドレイク君、いい活躍を見せてくれた。対戦ありがとうございました。いやもうそろそろ疲れたわ、やばい。ちょっと本当に今8時間くらいぶっつけで撮影してんだ俺。8時間ぶっつけで撮影してると結構やばくない俺これ。結構これやってる、これ普通その辺のさ企業より全然ブラックなんですけど、うちの会社さ、従業員さ一人しかいねえのにさ、めちゃくちゃブラックなんだけど。まあ一人しかいねえからブラックなんか、めちゃくちゃブラックなんだけど、うちの会社やばいんだけども、残業手当出ねえしよ、残業手当なし、修行時間規則なし、ジャックアイズ来た、やば、ジャックアイズ来た、サイコ式連動強い、強いやー、強いなそれ。いやこれ絶対サイバリューだ、これ絶対サイバリューじゃん、絶対サイバリューだ。でも大丈夫、抱え体勢がある、なんとかなる。あ、でもなんかチェーンあんな、なんかなんだろうこれ、これなんかチェーンある、これなんか嫌な予感する、嫌な予感がする、なんか分からされそう、あ、分からされそう、絶対あれだ、あー、どうやら理解したようだな。そうだこれがデュエルリンクスだ、そうだこれがデュエルリンクスだ。何がおもろいねん。